週間のお天気アイコンとともにお伝えしました。もちろんアプリからも見ることができまして、なんかまだ8月の週間天気ですよって言われても信じてしまいそうなね、並びですよね。猛暑アイコンもあって、気温も30度以上ですし、週明け月曜日には、ちょっと上昇が抑えられるんですけど、それでも幕張で30度前後ですからね。で、最低気温もまだ高めです。なんだかんだ東京も夜から朝にかけて25度を下回らない熱帯夜っていう日も続きそうですので、今後も夜間のエアコンの使用はまだ続けた方が良さそうです。でももう子どもたちは始まってますもんね、学校。大学生は確かまだまだ夏休みなので、テーマパークに行くであろう学生さんは今すごく多いですよ。今日は9月中旬、そうでしたね。9月中旬でこのアイコンの並びになっています。で、今後の予想を見ていくと、19日以降にまた雨量がちょっとまとまる可能性も出てきているので、まだ何とも言えないんですが先なので、このあたりは最新の情報をこまめに確認してください。某テーマパークも暑いからハロウィンのイベント通常であればもう始まる頃なんですけど、まだまだ暑いよねってことで10月になってからみたいですね。いやー、確かに今どちらかというと季節はハロウィンに向かっていってはいるんですけど、夏感の方が強いですもんね。引き続き暑さにお気をつけください。でですね、台風情報などももちろん見ていくことができます。進路も見ていきましょう。現在台風13号は日本の南を北西方向に時速30キロの速さで進んでいます。今のところ強風域は伴っているんですが、暴風域は表示がないです。ただ今後暴風域を伴う可能性もあるため要注意。明日の朝には大東島地方に、そして日中は奄美を直撃となります。もちろん程近い沖縄本島でも雨や風の影響は大きくなります。先日の台風がすごく速度が遅かったので、もう翌日には抜けていく予想です。今回の台風に関しては、しっかりと速度のある台風になりますので、長く続くということはなさそうです。アプリからも台風チャンネルで見ていきましょう。画面左下のメニューから現在防災の項目の左上、台風チャンネルです。ここでダブルタップをすると最新の予報を見ることができます。強風域は割と大きめです。で、今後も北西方向に進み、もう明日から3連休の方多いんですもんね。羨ましい。土曜日の12時、お昼の段階で奄美大島のすぐ近くまで接近してきました。日中に直撃となります。ただその後、長くは居座らず東シナ海に抜けていくという予想です。このページの画面左上の方には解説進路というより詳しい解説が見られるページも用意していますので、こちらも合わせて確認してください。で、今後海面水温の高いところを通っていきます。海面水温の高いところを通ると台風が発達しますので、今後暴風域を伴う勢力にまで発達予想です。奄美に近づく頃には強い勢力になっていそうですね。今もちょっと雨が強いということなので、今日のうちに対策は進めていただきたかったんですが、無理しないでくださいね。雨が強いうちはなるべく外には出ない方が良さそうです。アプリから台風チャンネルご紹介しました。あとはですね、ここ検索機能もぜひ使ってみてください。ここで地点を指定してそのエリアの詳しい情報が見られます。北大東村例にとって見ていきますと、明日大東島地方に朝台風接近していきます。大きな雨アイコンが出ています。1時間ごとで見ていくと、もう今夜から風がどんどん強くなってきて、明日の午前には北寄りの風が13メートル前後で吹くことも予想されています。さらに下の方を見ていきますと、台風ピンポイントというものがあります。これ何かというと、台風との距離などがわかるようになっているんですよね。
で、自分が今いる場所の周辺だけではなく、リストから選んでその他の地域のお天気も見ていくことができます。台風との距離、暴風域に入る時間、強風域に入る時間などですね。この先の降水量の予想や、そこのエリアに向けた被害予測、車で移動する場合の注意点なども載せています。それぞれのエリアに向けた細かい予報になっていますので、きっと皆さんの役に立つかと思います。まだ台風が、発生、そして接近しやすい時期は続きますので、ぜひ台風ピンポイントなども活用してみてください。以上、ご紹介でした。この後も引き続き楽しい時間をお過ごしください。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。